やっぱ岡田監督ってすごいよね。すごいんですよ。っていうのがどこ割れるから。関が選ぶ、まあ、アレンタのキーポイント、野手とピッチャーと。え、監督の中で入れたってしゃあないよ。うずうずしてるんですよ。だから去年の村上投手みたいな感じだ。そう、今日ブルペン見てきたんで、得点もあります。沖縄にやってきました。さあ、さやか、はい、今年のね、タイガースのことをいろいろ聞こうということで、うん、優勝経験したこの本当の OB に来てもらいました。関本健太郎さんです。どうぞ。いや、もう芸人やないか。お願いします。お願いします。関、もうでも関って呼ばせてもらっていいですよね。ええよ、ええよ。いつもも関、関って呼んでるんで、うん、別に神様とか言うてくれんでええか。言うてるか。言うてるか。アナゴさんしか言ったことないよ。誰がアナゴさんや。さやかはご仕事は一緒にしたことありますか。そうですね、あの大阪のテレビとかで。緊張するね。緊張する、やっぱりアイドルさんがいると緊張する。いや、もうこっち見てこっち見て顔の大きさ全然違う。やかましいわ。マジですごいで。俺の方が近いからで。違うんだよ、遠い。遠い。近く感じます。近く感じるんだよね。で、あなたがもうユニフォーム着ることはないんですか。ないでしょ。ないでしょ。そんなことないでしょ。気楽やもん。いやいや、見たいよ、その打撃コーチ。バットバット持ち持ってこいって。いやいや、練習させてる。知らんで、1番から9番までみんな見つかると思って。息子さんがね、パパの真似する言うて、いきなりこうセーフティーバントする。送りバント、送りバント、送りバントする真似して。関ちゃん、本当に、はい、ね、去年は、うん、18年ぶりの優勝と、はい、ね、38年ぶりの日本一ということで、うんうん、日本一は関は経験してないもんね。してないですよね。だからね、もうあのそこの向こう側の景色知らんから、日本あのセ・リーグ止まりやからね。そうよね、うん、羨ましいね。ロッテ、でも関はでも岡田監督の第一政権の時はもうがっつりレギュラーですもんね。2005年でしょ。2005年、そうですね。ロッテに負けたね。ロッテにね。33対4でしたっけ、あのトータルでね。そうそうそう、もう全然阪神の良さが出なかった。もう関西で3304の車のナンバー見て俺ドキッとする。でも2005年の時の考えたら、やっぱあの時ベテランが多かったですよね。ベテランが多かった。矢野さんおって、下柳さんいて、そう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 、金本さんいて、そうそうそう、金さん、新さん、ね、矢野さんあたりが36前後ぐらいだよね。だから今のタイガースにはいないもんね、その年代が。いないでしょ。だって一番最年長33歳とか、そんなんや。西行さん。そうそうそう。だからもうぐっと若いんだ。そう。だから全然まだこれからなんですよ、今のチーム。だからこっからずっと本当に強くなるチームよね。そうなんですよ。だいぶ黄金期間長いよ。いや、そう、いや、僕たちはね、それを期待して、あの時だったら2005年の時も、うん、どんだけこっから強くなんねえと思ったもん。あの時は、中日も強かったし、巨人も強かったんですよ。強かったな。でなんとかしのぎを削って最後にこうパッて抜け出すっていうのを優勝やったけど、去年も独走やったでしょ。独走、まあまあ、でも2008年もあったじゃないですか。2008年もね、阪神がもうマジもうジャイアンツと十何ゲーム、うん、あったね。で、もう優勝のビールかけの、うん、もう俺に相談してきて、人生どうしたらいいと思いますみたいな。で、当時あの必死のパッチってよく言ったから、じゃ必死のパッチのパッチ作らへんっつって、うん、作ってな、作って必死のパッチっていうパッチを、本当のパッチをで、これでいいと思うし、分かりました。でも遠征先いつビールかけあるか分かるから、ずっと遠征先に野球道具入れるとパッチだけでもう遠征行って行ってた。それがもうあわやあわやで、お披露目できへんかった。そんなしてるからあかんねん。そっちにしてる。あんなことしてたからやで。見せたかったな。でもさ、関さん、今年、阪神タイガース、期待していいですよね。もう期待しかないやん。期待しかないよね。連覇できない条件がないやん。ないよね。ない。じゃあ、関が選ぶ、うん、まあ、アレンタのキーポイント、うん、野手とピッチャーと選んでもらっていいですか。これね、まあ、人で言うと、サトテル、バッター。あー、言ってましたね、高木豊さんも悟ってる、うん、悟ってる。今の状態めっちゃいいから。いや、言ってた。この状態のまま行ってくれたらどうなるんやろ。どういいんですか。何やろね、あのね、構えた時の間合いが、去年と全然違って、通なところで言うと、あの足を上げて、ここでクイッ
クイックイってするんですよ、うんうんうん、このリズムを、うん、あの公式戦でも覚えておいてほしい。このリズムが取れてるっていう、今状態がいい時にこのリズムが取れてるんですよ、うん、ということは間合いがしっかりピッチャーと取れてないとグーグーってこう打ちに行かなあかんけど、うん、間合いが取れてるからこういうリズムが取れてるんですよ、うん、これちょっとバロメーターちゃうかなと思って、あ、まあこのクイックイ、おーそうなんだ、そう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 、この調子をちょっと維持して開幕に行ってもらえたら行ってほしいな。でも高木豊さんもね、打点王を狙えるんじゃないかと。いや狙えると思う。もうあのまちょっとほらグリップが違う、岡田監督もよく言ってたけどちょっと下がってるよね。そう、やっぱちょっとホーム変えるのって野球選手は怖いはずなのに、関も結構だってもともとホームランバッターやったの、大型ショートで入ってきたの。俺ブリップリ打ってて、そういう人の方が意外とこう変えたりしますよね。だってホームランバッターショート最後見た、あのバットも真のとこ持ったよね。持ってへんわ。もうこの辺しかないよ、当たるとこ。下どんだけやん。下こんなんやん。ないわ。センターマイクちゃうやから。いや、あのスタイルをね、関の生きるとこがそこやったんだ。そうやね、知らんかったかもしれんけど、そうやね。だからね、大きな、まあその、選手にとっては大きな変更やけど、うん、自分の求めてるところに近づけるんやったら、うん、そんな何よりかまってられへん。そうね。いや、だからまあ、佐藤選手も、ちょっとやっぱり今まではもうスターでスター回路で来たじゃないですか、うん、それともやっぱちょっとこれプロの世界じゃこれじゃあかんということで、そう、でも人にはないあまりあるパワーがあるから、そうね、コンパクトにいっても飛んでまうんですよ。ああ、そういうシーン結構ありましたもん、ね、今の入んねやみたいな。なあ、軽くパーンってコスってもホームランもある。そうそうそう。じゃあ席選ぶのは野手は佐藤輝選手、はい、ピッチャーは門別ちゃうわ。門別、門別さんはもう入ってくる感じ、ローテーションに、ね、入ってないとおかしい力なんですよ、うんうんうん、で監督も入れたってしゃあないんですよ、うんうんうん、言葉を聞いてる感じで。なるほどなるほど。でも去年頑張った6人のローテーションピッチャーへの配慮があるんですよ。なるほど。それを誰か1人外していきなり門別って、じゃあ何の結果を見て門別、なんで俺外されたのかなるわけです。なるほど。一応6人でスタートするけど、して監督の中には門別入れたってしゃあないんですよ。うずうずしてるんですよ。だから、まあ、先発ピッチャーに誰か1人なんかあのトラブルがあってもやったら、まあ、門別おると思っておいてください。だから去年の村上投手みたいな感じだ。そう、途中でバーンと入ってきて、そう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 、で結果残したらそのままバーっていくみたいな可能性もある。ある。最後はどうですか、抑えは。誰でいきますか。岩崎。やっぱもう岩崎さんでいく。今日ブルペン見てきたんですよ、うん、得点もある。だって正直ね、ストレートの球速って140そこそこじゃない、うん、やっぱ何が違うの、岩崎さんのみんな打てないっていうのは。まずタイミング取れない。もうバッターでタイミング取れんかったら打たれへんんですよ。で上から投げてんのに下からボールが浮き上がってくるんですよ。へー、不思議なピッチャー。あ、もうぜひ今日ブルペン見て岩崎さんはもう私もやる、間違いない。じゃあ最後に、はい、関本健太郎から見る岡田監督の凄さっていうのを教えてもらっていいですか。目と勘でしょ。目と勘、うん、目というのはどういうこと。あの選手にね、アピールせんでええっていう監督いないんですよ、ね、そう、もうずっと見てるから、もうアピールなんかせんでええ。あ、もう俺は見てるからええよと。そうそう、わざわざ監督見てるから俺アピールせなあかんと思って、あの馬力を上げてアピールしようとしたら怪我するから、うん、なるほど、普段通りやっとけと、うん、こっちは勝手に見てるから。へえ、そんなん言う人いない。だからもう練習のその事細かちっちゃい、別にこれは別に見んでええやろって、もうアップからちゃんと全部見てるから、うん、見てるんだ。シーズン中も2軍の試合ずっとあのタブレットで見てるんだ。全部見てるんですよ。はあ、だから全選手の動きを把握してる。すごい。あ、そうなんだ。そう、で勘というのはどこ、そこ、そのプラス、あの勝負勘。勝負勘、だから常に試合中にこの試合が進んでる今現状、うん、6回の攻撃やってても、うん、8回9回のことを考えながら今の6回の攻撃を采配振るいながら、はあ、もうそこの勝負感ですよ。もうその回その回だけじゃないんだ。そうなんですよ。で自分が打っていく手に対して相手の手がどういう手で来るかっていうのも、うん、感が鋭い。はあ、あの日本シリーズの湯浅投手投入した時とかも、うん、いやそうそう、だからあれも球場の雰囲気がこうなるであろうっていう感ですよ、うん、でなったもんね。なったんですよ。でバッと抑えて、そうそうそう、雰囲気が変わったもんね。あんなも全部もう勝負感でしょうね。はあ、すごい。やっぱ岡田監督ってすごいんやね。すごいんですって。
って言うとかで怒られるから。いやちょっと今年も、はい、ね、はい、初の連覇で、うん、ちょっと関ちゃん楽しみましょうよ。もう間違いないと思うんで、もう覚え乗ったつもりで応援しましょう。いいですね。大丈夫。いやちょっといい話聞けました。はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。何しよう、何食べる、何食べる、ちょっと小腹がね、はい、なんかないの沖縄の。いえ、ここはじゃあ沖縄の料理というよりかは違うの。はい、ピザでポテト、こっちがセンニョムチキン、ヤンニョム、やばい、知らないですか。ヤンニョムチキンか、ヤンニョム、ヤンニョムチキン、どう、ヤンニョムか。あ、ラッテとかもありますか。ラフテーサンド、おー、いいやん、美味しそう。ヤンニョムチキン3つと、はい、ラフテーを1つください。以上で大丈夫。はい、大丈夫です。はい、ラフテー、ラフテーさやか。で、こちらがヤンニョムチキン。あ、いいね、思ってた大きさと違う。もっと大きいかも。ちょっと食べよう食べよう。はい、いただきます。うん、なんか思ってた大きさとちゃうねんけど。小腹とかも小腹が最高、うまいね。どんな味かって言ったら、サンド、あ、美味しいやん。どうなん、俺一応こうやって一緒に帰るとランチできて。ランチ、ランチ、明日死んでもいいぞ。そんなに、はい、ライブとか行ったことあるの。はい、ライブあります、あります、あります。沖縄ライブとか、沖縄のあの映画祭でやったライブとかも行きましたし、で握手会も何回か、はい、行ってんねや。行きました。その時そのさやかさんに芸人になるんでって言ったら、うん、じゃあいつか会いましょうねって。あの時のものです。覚えてるか。全く覚えてない。ちょっとなんか食べながらもあれなんですけど、うん、一郎が野球ギャグをいくつか言ってまして、あ、大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です。じゃあ1個だけちょっと、ああ、いいっすか、1個だけ見て考えるわ。はい、サファって言っとく。いいっすか。サファって、あのピッチャーのサファって、はい、ちょうだい。サファでいく。もしもトゥワイスがサファテの大ファンだったら、ここで決めて、押さえ決めて、腕の振り早い、サファテ、サファテ。困らすなぁ。困らすよな、沖縄のピン芸人って。困らすケージですか。ニコラスケージみたいに言うな。あれが困らすケージ。やった、刺さったぜ。